吉宗評判記暴れん坊将軍。揃ったか。はい、皆々様、お殿様のお出ましを今か今かとお待ち申し上げておられます。よし、一同参るぞ。来てくれた。今年もこうしてお前たちに会えて余は嬉しく思うぞ。お殿様、もっとお姿を見せてくださいお黙せてくださいまし。もっと前に出てくれて。お殿様、3年前の秋、野州烏山藩三万石の城中で起こった珍事だが、なぜかよその人にはあまり知られていない。なあお前ら、日光見ねえうち結構って言うなってくれなもんだからよ。え、日光までやってきてお前、久保様のご所存に出くわすなんて、これはまた結構な話じゃねえか。そうですかね。何よこら。目下当地は久保様がいらっしゃるってんで、その風紀取り締まりも厳しいこと。おじゃ外で酒も飲むにしも、冗談じゃねえよなお前。なんだそれじゃお前、お前らお前酒と女を目当てに日光までやってきたってのか。実はそうなんで。そりゃあ頭はいいでしょうよ。こんなおかみさんでもそばにちゃんといるんだから。ちょいと、なんだい、黙って聞いて礼儀になって。こんなおかみさんで悪かったね。つい言葉の弾みで。弾みすぎだよ、もう。おい、どこ行くんだい。
探しゃよ、一軒ぐらい面白い店があるから。こんな、こんな。歩け、歩け、歩け。おい、おさい、お待ち。たくもうみんなどこ行っちまったんだろう。頭。おい、新さん。いや、どうしてここへ。東照宮で頭たちを見かけたもんだな。なるほど。そちらは高いところですから、こっちがよく見えたってわけですか。まあ、いっぱい行きましょう。上よ。よう、たった。よう、貴様ら。こいつは千客万来だな。あ、こちらは新さんって俺のな、あの、知ってる人なんだよ。まあ、もういいよ。こっち入る。え、じゃあ、ごめんなさい。たった。え、おめえも水くせえじゃないか、日光まで来てて何も宿屋に泊まることはねえだろ。その気持ちはありがたいけどな、なんつったってこちとらお前一族の弟だよ、みんな連れてきてんだもんよ。いいってことよ、うちは俺一人だ、遠慮することはねえやな。おいおい、それするとあの妹さん、こなみさん、嫁に行ったか。おい、いや、そこにあいつのことで頭痛めてるんだ。どうして。だってお城勤めはやめたんだろ。それがやめてねえんだよ、まだ。ああ、新さん、これ俺の兄弟分でね、貴様らってんだよ。妹さんがね、烏山の後ろへ奉公していたんですよ。烏山。ええ。ところがその烏山のご老内じゃ、3年ほど前からよそ者が入っていくことも、またてめえんところの人間が出ていくことも厳しく取り締まってて、妹の小波がどこで何をしてるやら、もうさっぱり様子がつかめねえんで。どういうことだよそりゃ。新さん、なんか心当たりありませんか。うん、烏山の藩主は確か忠之、いや、大久保忠之様だったな。へえ。大久保忠之、それは吉宗にとって懐かしい友の名であった。その頃吉宗はまだ紀州家の部屋住みの身であり、忠之もまた小田原十一万石大久保家の世話を受けていた。ふとしたことから愛知った同じような境遇の二人は、共に語り共に励んで若き血を燃やし、いつの日か天下国家のためになすところあらんと訳し、変わらぬ友情を誓い合ったのである。そういえば忠之はこの前の参勤交代の折にも病気を理由に出てこなかった。その後どうしているのか気になっていたのだ。なじい、頼む、行かせてくれ。東照宮の次なる行事は10日後、烏山まで行って帰っても5日とはかからぬ。忠之を見てきてやりたい。頼む、じい。加納様、上様がこれほどまでにおっしゃるのはよくよくのことでございましょう。加納様。今思案しとるんじゃ。加納老人がどう思案したか。ともあれ、この度は徳田新之助ならず、お忍びながら将軍家として側用人加納五郎座を伴って烏山への道を急ぐ吉宗であった。よそもんじゃ、かかわれてねえと。なんだなんだ。上様、ん、お気づきにはなりませぬかな。先ほどから行き合う百姓そま人たちの正気のなさ、冬に優れたる藩士をいただき、その前世によくして日々楽しく暮らしているような顔には見えませぬが。大久保忠之は俺の言うような人物ではないというのか。あ、いいえ。あの忠之が堕落したとは思いたくないが。上様、あれは。上位打ちだ、格好せい。上位打ちだとか申しておりますが。行こう。
卒じながらお尋ね申す。あなた方はもしやお忍びにて当地へお立ち寄りとのお知らせがありました。上様じゃ。はあ、烏山藩目付役多田左近目にござります。その者たちは脱藩を企てかねてより手配中の者でしたが、見苦しいところを目にかけ申し訳ございません。いざご案内を。恐れながらあれなるダバにて。待て、源内、何とする。当地代官丹沢源内、役目によってその方どもを召し取る。それ御礼源内、これにおわすは恐れ多くも上様なるぞ。目付殿こそお控えください。上様とその御用人の名を語る癖者二名が当烏山領内に潜入したること、当方の調べによって明白なり。何をしておる。早々に引っ捕らえ。待て待てと申すに。現代、この方はまことの。かまん、召し取れ。もうかまんならんわし。それ、待て待て、なんたること。担当は現代、後で間違えましたではすまんぞ。現代、しなに後ろから押すな。剣をしたらどうするんだ。一人で入れるわ。待て大官、またか。おれ見ておれ、今に縛り込みにしてくれるわ。さてこれからどうするか。いくら私が言い聞かせても一家の聞き入れず、あくまで語り物偽物なりと言い張って。源内がか。彼も我らと志を同じうする者、そんなはずはないのだが。で、上様は。上様、疑いは晴れたか。もとより疑いなど強いささかもあろうはずがございません。ただいますぐさまお出し申し上げます。待て、何故代官自身が出てこんのだ。はそれが、いえ、私はただ何はともあれすぐさま牢からお出し申し上げるようにという国家老一同島様のご内命を受けたまわって格はまかり越しております。されば何とぞ。ならん。要はあの代官自らが己の非を認めるのでなければ許さん。じい、そうであろうが。ああ、その通りでござる。そもそもかかる間違いがないように、上様おなりの趣は前もって伝達いたしある。代官が知らんわけがないではないか。だどうだ左近。はわかりました。ごもっともなる仰せにござりまする。されば今しばらくご猶予を。待て。は忠幸は。その方らの主君はどうしておる。は それがどうした。左近、何を泣く。何があったのだ。実は我らが殿忠幸様には。余に行かせ、余に行かせ。殿様、もう羽根つきをやめ遊ばしてお部屋にお戻りなさりませ。そういたしましょうね。うん、うん、この道行こう。さあ行こう。
忠義ぶって、いくら尽くしても肝心な相手があれではどうしようもないのに。奥方様の後釜を狙ってるんじゃないの。馬鹿殿様にお世話上がり、これは似合いだわ。本当。じい、さっき左近が申した通りであったな。さよう。下船。あ、大久保忠之、あれほどの男が何故そのような有様に。恐れながら申せ。そのご不審がごもっともですが、忠之公が少年を亡くしておられるのはもはや紛れもない事実にござりまする。されば、あの大官目が上様にかかる言語道断の振る舞いに及びましたのも、その事実が明るみに出るのを恐れたがためかと心得ますが。ありそのことだ。上様、落ち着いてる場合ではござらん。あやつ一服を盛るなりなんなりして、我らを闇から闇へ葬るつもりかもしれませんぞ。これ半蔵、何をしておる。早よ牢を破らんか。心得ました。お代官、大変でございます。何事じゃ。牢が、牢屋が破られました。何？烏山藩国家老石戸志摩にございまする。お出迎えもつかまつりませず、ご無礼の段、平にご容赦。よいよい、忠之に一目会いたいとふと思い立ち、勝手に押しかけてきたのだ。そのように気づこうてくれるな。恐れ入りまする。それでも我が殿忠之様は。ただならん病と聞いたが。はっ、それゆえに我ら家臣といたしまして、あのような殿をお目にかけますことは。志摩、口中のほど察するぞ。ありがたきお言葉。殿、なりません。そちらへ行ってはなりません。お殿。殿。忠之、忘れたか。俺だ、吉宗だ。忠之殿。死んでた。この手のぬくもりを覚えておらんのか。知らん。お前なんか知らんぞ。帰れ。ここはわしの城じゃ。帰れ。何？あの長女がおらん。長女おらん。長女が。よしよしよし。
島烏山藩家臣一同になりかりましてお願い申し上げます。何とぞ殿のご無礼をお許し賜りまするよ。切に切に。烏山に来るのではなかったか。上様、そなた先ほど城中で。はい、小波と申します。直訴のお咎めは覚悟の上にて上様に立って申し上げたいことが。聞こう。お城では年に一度秋の借り入れの済んだ頃お百姓たちを城中に呼んでお酒などを振る舞い一日を楽しく遊ばせる習わしがございました。ところがちょうど3年前の秋でございます。例年通り領民たちのお言葉を賜ろうとお殿様が高台に登られました折、突然高台が崩れ落ちてお殿様はご転落。折よく居合わせたお代官様が必死で抱き止めご一命だけはお助け申されましたが、その折頭を強く打たれて。そのお怪我は間もなくお治りでございましたが、悲しいや、その時からご様子が常ならず。以来忠之はずっとあの有様なのか。はい。小波、その事故の折忠之を抱き留めた代官とは誰だ。はい、今も代官を務めておられる丹沢源内様にございます。役目によってその者どもを召し取る。あの男が、じい、花見、そばを離れるな。おのれ、吉宗と知っての狼藉か。やれ。何者じゃ。頭巾を取れ。そちは。両名とも、麻生加藤なるな。は。して。重ねてのおなりの趣は。この地を去るにあたり改めてその方らの労をねぎらっておきたいと思ってな。ありがたきお言葉、恐れ入りましてござりまする。ところで島。はっ。丹沢源内、俺を労に押し込みおったあの代官をどう思う。はっ。恐れ多くも神を恐れぬ不届き至極のやつ、きっと処断いたそうとこの者を差し遣わしましたるところ、すでにいずれかへ逐電いたせし模様にて。いえ、どこへ逃げおろうとも草の根分けても探索いたし、見つけ次第必ず成敗いたす所存にござりまする。そういえば左近、俺が初めてそちに会うたのも
そちが脱藩者を見つけ出し討ち果たした時であった。いや、なかなかの手並みであったぞ。恐れ入りまする。おう、そうそう、じい、あの時左近は確か上位討ちだと申しておったようだが。そう、覚えておらんか。ああ、一向に。おかしいな、俺の聞き違いだったかな。いえ、私確かに上位討ちだとさよう申しました。それ見ろ、下が左近、その上位とは一体誰の言いつけであった。もちろん御主君の。ほう、忠幸が。あのように患っておる主君忠幸の言いつけであったと申すのか。それは島、ま、俺はこの爺に叱られながらも時々町に忍び出るのだが、百姓町人たちはなるほどうまいことを言うぞ。例えば人は見かけによらぬものとな。上様、例の御仁を。ん？お、忘れておった。その方たちにも会うてもらいたい人物を待たせておったのだ。は？昨日この城から帰る折、俺は何者とも知れぬ黒覆面の癖者たちに襲われてな。それは危うく命を落とす瀬戸際を助けてくれた男だが、どうだ、会うてくれるか。もとより我らも礼を申さねばなりません。していずれにおられまする。じい。はい。待たせたな。苦しゅうない、表を上げ。その方は源内。いかに。丹沢源内、ただいま参上。上様、これは。俺が聞きたい。俺を牢に入れたのもそやつ、そして俺の命を救ってくれたのも同じ丹沢源内。一度これをどう見る。わかりません。源内、申せ、いかなる存念じゃ。源内、許す、はばからず申すがよい。これ源内、どういうことだ。己らの胸に問え。こちらへ。さあ、こちらへ。知れ。これはしたり何のお叱りとも覚えませぬが。
おのれ、まだ世をたまかるつもりか。源内。はご家老、見られい。この年月、忠義の御家来衆や領民に悪代官と罵られ恨まれながらも、あなた方の一味と見せかけてきた拙者の本心はこれでござる。なんと。石堂島忠迫、己ら一味の罪状の数々、丹沢源内が逐一調べ上げてこれに記しあることを、各有大岡越前も承知。まずその第一は、あろうことか、殿を亡き者にせんとした天人ともに許さざる悪逆非道。血迷うたか源内。黙らせい。三年前の秋、ご高齢の領民慰労の夜のことを、よもや忘れはすまい。崩れるはずのない高台が、殿がお登りになったと同時に崩れたのはなぜでござる。それがもとで殿にはおいたわしがこの有様、日夜この有様を目の当たりにして貴様らの胸は痛まるのか。またその第二は、忠左近の邪剣を使い己らの邪魔になる忠義の御家来衆を一人また二人、ついにそのほとんどを暗殺なしたること。言わしておけば。天松さえ、上様東条へお立ち寄りと知るや、悪事露見を恐れて先手を打ち、上様を拉致しようとした魂胆は明々白々。どうじゃ。知らん。源内、貴様こそ恐れ多くも上様を牢に押し込めた知れ者ではないか。上様をお救い参らすにはそれしかなかった。あとのお咎めは覚悟の上の苦肉の策だったのだ。おい、源内。忠助、腕をまくり上げてみ。昨日俺に受けた傷が残っておろう。あ、確かに。ご家老、もはやこれまででござる。ご家老、一同出会え出会え。上様、ちとご推挙が過ぎましたな。下世話にも申します、記事も泣かずば打たれもすまいと。ご覧なされ、当烏山城はすでに我が市中にあり、かねてご病中の我が殿忠彦公はその病が高じられ、八代将軍吉宗公を手にかけられたとして、この場においてお命頂戴つかまつ。奸賊、この後に及んでなお悔い改めることなく、主君の見る前で見事この吉宗が切れるか。せっかくなれど殿はうつけ者、見れども見えず、聞けども聞こえず。見えるぞ、聞こえるぞ。見えると申した、聞こえると申したのだ。忠幸、やはり正気であったか。上様、うつけ者を装いたわけた真似をしなければ、我が命を狙う逆臣どもの陰謀が避けられず、我死ねば烏山三万石の領内の民百姓に悲嘆の嘆きを見せるかと思えば、死ぬにも死ねず、生きてある限りいつかは彼らを懲罰できる日もあろうかと、生きるともなく死ぬともない貝なき水戸瀬の年月でございました。あの時、帰れ帰れと追いやったのに、上様に危害が及ぶのを恐れての心遣いであったのか。
察するぞ忠行。さぞつらかったであろう。はあ、それもこれまで。今ぞ、今こそ。いざ忠行。はい。しま、覚悟。かまん、切れ、切れ。皆殺しにせい。まだご老体ではないわ。そうじゃ、見直したな。お見事。見事であった。お父様。苦労をかけたな。許せ。道中何とぞ御つすがなく。忠行、別れに際し俺の心ばかりの引き出物を受けてくれぬか。あ、おう、それ。そなたは。いや、上様の肝入りで、この度わしが養女としてもらい受けた娘でござる。ふつつか者じゃが、よろしく頼みまするぞ。上様。ほれ、トナミ、いつまでそこに座っておるのじゃ。さささ、立ちなさい。こちらへ来て、トモ様のお手手を取って。おい、どう、え、どうだよ、え。たっちゃんよ、ほらもう、ありがたくて、嬉しくてよ。そりゃお前、俺だと同じだよ。しかしまあ、いつの間にあんな粋な手を覚えやがってな。え、
だからあのお方とどっかでお目にかかったような気がするんだがな。バカ野郎、相手は将軍様だぞ。もったいないこと言うんじゃねえ。いいからおめえ目覚めたらね。ちょっとこの辺で一休みしようよ。すいません、何してんじゃん。お前今休んだばっかりじゃねえかよ。おい、とった団子ちゃんとくれ。おいおい、お待ちは行っちゃったぞ。おい、しら、そいつは無理ですよ。お待ちゃんとおかみさんじゃ一緒になりませんよ。おや関取、みようなこと言うじゃないか。私とお待ちゃんとどう違うってんだよ。あ、そうか、お待ちゃんがスラッとしてて私がデブだから歩けないって言うんだね。そうじゃねえんですよ。おかみさんはこうやって頭と仲良くゆっくりゆっくり来てでしょうが、おまっちゃんは少しでも早く江戸にいる新さんに会いてとなれ、おめさん足も自然と速くなろうってもんだよ。なんだ、さらばちょっとみんな、何がそうだそうだなの。おまっちゃんがそんなに急ぐのは、あたしはちっとも早う新さんに会いたいからじゃわいな。何よ、何度か知らない。三郎の妹はうまくいったが、お待ちはそこじゃねえだろうな。え、おばさん今なんて言った。いや、なんでもない、なんでもない、こっちの話だ。そうか。おい、みんなさあ、景気よく歌でも歌って帰るかな。え、じゃあ一つ頂戴人形でもやりますか。お、あ、そうだね。お、一応やるか。じゃあ、おばさん、俺の目を見ろ、何にも言うな。帰り南、いざ日光を指して山籠に揺られながら、ふと貴去来の思いをかみしめている吉宗である。忠助、ああ、こうしておれば天下はさしたることもなく夜となり、また明日の朝となり、日々平安と見えてはおるが、例えば道中図を見れば、江戸とは目と鼻の烏山、あのような騒ぎが起こっておったとは。俺の仕事もまだまだこれからだの、上様。うん、じい、今度のことではじいにも苦労をかけた、許せよ。いや、なんのなんの、たまにはこのじいも旅に出て、いろんな目に遭うのは長生きの薬。そうか、ではじい、次はどこへ行こう。さよう。次はなりません、二度とこのようなことはなりませんぞ。あれ、皆の者、急げ急げ、日光させて急ぐんじゃ。はよせはよせ。この俺が選んだ道じゃ、たとえ茨の道だとて、決して決して決して泣いたりはしないさ。負けてたまるか、ぐっと睨むこの目に血がたぎる。吉宗評判記、暴れん坊将軍。次回は、すぐに地図を探せ、地図を取り戻すんだ。そちの身柄を青山備中の神様のもとへ移すのじゃ。言うならば玉の輿じゃ。それはお許しくださいませ。私にはもう言い交わした者がおります。もし従わぬとあれば、そちの父親も
言い交わしたという男もどうなるのかよく考えてみろ。今のさ、逃げろ。次回、日本一の花嫁御寮、どうぞご期待ください。